炭酸イコールゲップが出るは錯覚だった？炭酸ガスは一部が吸収されて血液へ。ゲップとして出るのは飲み込み空気が主成分。実は炭酸水を飲んでもゲップが出ない人も普通にいる。ゲップとおなら、実は出どころが違う。ゲップは飲み込んだ空気、つまり口から入ったガス。おならは腸内発酵ガスで別物。どっちも臭いけど、ゲップは腸じゃなく胃の上にある食道からの放出なんです。ゲップは空気の飲みすぎで起こる？食事中の会話や早食いで空気を飲み込み、胃に溜まってゲップとして出てくる。ゆっくり食べるだけでゲップの頻度はかなり減るかも。